俺みたいなバカでも言えることがある。俺には本当の仲間がいる。みんなで光る未来気づいてく。ネガティブなものと戦ってく。よくそ落ちた時もあの一言で立ち直れたから今がある。バカかもしれないがこれしかない。俺らは負けやしない。バカ野郎たちに栄光あれシューフレーリルフェリエ音でつながり手を取り合い強く生きる for life。 バカ野郎たちに栄光あれシューフレーリルフェリエこの絆は決してちぎれない。俺たちは変わらない。幼い頃は